さあ、英単語の時間がやってまいりました。本日196回目の今日の表現はですね、カウンセラー。さあ皆さん、意味はどうでしょう。議会ですよね。さあ問題は、なぜこのカウンセラーが議会という意味につながっていくのか。そのヒントは語源にあるんですね。さあ皆さん、カウンセルの一番左側、この信用がどういう意味だったのか、もうご存知ですね。カリグの使用、もちろんカリグは同僚という意味でしたので、ですから信用と言われたら同じ、このイメージでよろしいかと思います。ですからたくさんの人、さまざまな人々が同じ場所に集まってなすもの、それが議会ですよね。そのイメージでカウンセルイコール議会とやっていただけるといいかと思います。そして同じ議会でも、皆さん、アメリカの議会ですね、カングレス、これもありましたね。主にアメリカ、米国の議会ですね。もちろんカングレスにも出だしが使用、これが含まれておりますので、カウンセル、議会と同じイメージでよろしいかと思います。もしくはですね、またこちらカウンセルに戻るんですが、皆さん、カウンセルの綴りをですね、よくご覧になっていただきますと、カウンセル、カウンセラーのカウンセル、相談、相談するという意味のカウンセルと出だしの綴りが同じなんですね。ですから同じ場所に集まってさまざまな問題を相談し合う、そういう場が議会であるというふうに押さえていただくのも一つかと思いますので参考にさせてください。で、ちなみにカウンセルですが、こちら公式問題集グレーの2のテスト2のパート4、回答冊127ページにも掲載されておりますので参考にさせてください。そして我々はですね、皆様のトイックのスコアアップ、こちらにつながるようにですね、動画を毎日配信してまいりますので、ぜひチャンネル登録もよろしくお願いいたします。